サチオス。はい、どうもこんにちは。さて今回はトローブヒーローズというね、MMORPG でいいんだっけをやっていきたいなと思います。こちらのゲームは基本プレイ無料で遊べるので、ぜひ気になった方はねやってみるといいかと思います。あぶね、すごい崖だった、危な。で、なんか右上あたりにね、なんかクエストみたいなのが出てるんですが、ちょっとねこれどうすればいいのかわかんないので、まあ適当に探索をしようかなと思います。この地面、まあ作ったのか。まだねそんなにいっぱいってほどやってはいないので、全然わからないことも多いし、力もあんま強くないですが、まあ自由に探索してみましょうか。お、なんか鉱石がいっぱいあるぞ。ちなみにクラスも何種類からか選べますが、今僕が使ってるのはナイトです。で、まあこういうブロックをねこう L2 で連打で壊せます。これも壊す。ちょっとマイクラっぽいよね。よし、壊れた。なんかレアの鉱石とかもあるっぽいんだけど、多分まだないんじゃないかな、このワールドじゃ。もっと強いもの、ね、おお。なんかアイテムもよく落とすけど、よくわからない。あとね、ダンジョンとかもあるから、あったら行きたいね。これは、おびっくり。突進が超強い。これはただの山？敵多いな。このボタンでダンジョンが見れるんだけど、血がちっちゃくて見えない。なんだこのブロック。ゴールデンソウル、ゴールデン、あ、これじゃない、レアだよって言ってたやつ、あれだ、ゴールデンソウル。ゴールデンソウルって聞いたときさ、ウルトラソウルしか思い浮かばなかったのに。なんか船がある、すごっ。なんだあの船。あの船ダンジョンじゃない。で、あ、ダンジョンだ。こう、じゃあダンジョンちょっと攻略しますか。ボスを倒すと、なんかね、報酬アイテムがもらえる感じですね。ちょっとね、途中までがアトラクションになってて、苦手な人はちょっと苦労するかもしれませんが、自分も結構得意ではないですが。ちょっと敵が痛い。めっちゃ来た。うい、よしよしよし。なんかゲットした。あ、これはワープゾーンですね。これ四角を押すとワープ。あれ、これもうクリア済みじゃない。あ、大丈夫か。で、向こうに移る。その矢印が向こう向いてるか、向こうに飛んでいくっていうブロック。よし、来た。ほい、さあ今のがボスだったんだね。なんだお前は、なんだお前は、遅いぞ。もこの宝箱を破壊すると報酬アイテム拾えない。
あ、インベントリーがいっぱい。はい、ゲット。そしてワープで帰れると。あー、まさかね、昨日だったかな、フレンドさんにね、あ、一昨日か、なんかレアな鉱石集めといた方がいいよって言われた。こんなにすぐ1個目が見つかるとは思わなかった。なんかいろいろ冒険ができるんですよね。クエストとかやるのもいいんだけど、自由にね、探検するのもまた面白いです。MMO っていうだけあってね、結構広いんで。あ、ついでにこれ紹介しよっかな。こうあるんですが、このコーナーストーンっていうと、四角を押すと、こう自分の拠点をね、出現させることができます。で、まあ他のところを見つけたらね、すぐ引っ越しとかっていう形になりますが、移動させられるので、なんかね、まあ覚えておいてください。こういうのもあるよっていう紹介みたいな。まあ自分まだ全然作ってないんだけどね。で、まあこういうブロックとかは何かの素材になるのかな。多分ね、こういうブロックとか破壊すれば、あそこのさっきの拠点を建築するときに使ったりできるんじゃないかな。ちょっとわかんないですが、手に入ったりするので、まあ使えるんじゃないかなと思います。お、なんか落とした。白いブロック欲しい。この下は、あ、なんかあるね。行ってみる。敵がいっぱいいるな。ちょっと暗い。ここに、あ、これは違うか。これはゴールデンソウルじゃない。さて、ゴールデンソウルでもないかな。ゴールデン、なんとか、なんっけ、ゴールデンソウルを探しながら、ダンジョンでも探しますか。まあ、マップ見ればね、すぐわかるんですけど、そこはあえて見ないでいいっていう楽しみ方もね、いいと思うので。あれ、この先海。あ、もう行けないのかな、この先は。これはいけないの？わあ、なんか空気とかある。どっかにゲージみたいなの。なさそうだけど。無限に潜っていられる？怖いな、なんか。これずっと向こう行けんの？あ、なんか島あるじゃん。あるけど、これ行くの大変だな。結構広いんだね、やっぱ。なんかすごい。よいしょ。なんかスイカみてえだな。スイカバーみたい。うわ、なんか落ちてきた。なんか勝手に馬から降りるな。てっぺんどこだ？なんもねえぞ、ここ。てっぺんなんかあるだろうな。おー、デカキノコ。なんだこれ。あ、これダンジョンじゃない？うわ。え？あ、あそこにゲートがある。行って。行って。ゲート入る。うわすげえいる。イエーイ。弱いて。
この突進めっちゃ強え。で、まだいる。強いのかよ、あー弱い。よっしゃい。すごいなんかデコボコしてる。あそこもダンジョンじゃない？なんか強そうなんだよ。これはそうだ、これ能力見てから拾った方がいい。これもダンジョンだ。よいしょ。ん？ダンジョンじゃない。あ、ここ登れる。ちょっと暗いな。よいしょ。暗いな。あ、今回、おお、登っていく感じのダンジョン。行って、行きたいな。わわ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 。うわ、これは。なんか変な鳴き声がするぞ。あれ？これ外じゃん。どういうこと？あれ、外に出ちゃったけど。これ違うよな。ここは違う。あったあった、階段。びっくりしたー。なんで外に出るの？あ、ボスいたー。うわ、なんだ。すげえ爆発して。なんだ、なんだ、なんだ。ロッキー？なんだ、毒っぽいのやってきた。お、これはなんだ？シャドウスパイン。ステータスみたいのが出ないけど、拾っとこう。拾っとこう。結構ね、お手軽に攻略していけますね。なんかゲットしてるな。何ゲットしてんだこれ。ニグリム。グリムって何？なんかお金的なのかな。わあ、なんか撃ってきた。裏なんだ。ステータス表示がされないんだけど、拾っとくか。これも敵じゃね？あ、違った。よし、レベル上げにもなるから。まあ経験値がそんなもらえてないだろうけど。あれ、ステータス表示されなくなったんだけど。装備できないっけとか。あちぃ、あれ、なんかこの建物でっかいぞ。これもダンジョン。うらうらららららら。なんだこれ、でかいんだけど。すっげえでかいんだけど。これラストダンジョンかと思うくらいじゃん。え、これなんだ。あ、なんか家。え、これもしかしてさ、最初のとこに戻ってきたりとかしてる？違うよね。ここどこ？あ、知らないとこだ。なんだここ。おっと、あぶねえ。これ落下死とかあるかな、やっぱ。うわ、怖え。わわわわ。うわー、竹、おお、おお。こう来て、こう来て、こう来て。よしよし。
だこのでっけえの。入り口ね、あった。あぶ、落ちた。びっくりした。いって、キノコ。おいこれ入り口じゃない。あ、落ちた。あ、こんなところに。やばそうなんだけど。このダンジョンやばそうだな。敵がすげえいる。でかっ。でけえの強いぞ。あ、これちょっといいんじゃない。うわー、びっくりしたー。いいえ、ないと舐めてもらっちゃ困るぜ。こんなでかいダンジョンを初めて。うわぁ、ああ、なんか遠くから投げてんのか。これは上に目指していく系か、下に行く系か。シェーン、どこ行けばいいんだこれ。うわぁ、あ、あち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 あこっち、あ、下だ、下行け。いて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 。うわ、でかキノコいて。あぶね、あぶね、死にかけた。うわ、すげえいる。やばジャンプ切り、一冊ジャンプ切り。やっべ、この数やべ。やべ、回復回復。ててててて。あああ、初めて死んだ。いやー、あれは難しいよ。あ、それで自分が作った拠点に復活できるのか。なるほど、リスポーン地点を自分で作れるっていう感じか。初めて死んだから初めて知ったわ。あー、ちょっとさっきのとこクリアしたかったね。もう一回行けって言われてもどうやって行ったかわかんないからね。はい、とまあじゃあ第1回目のドローブでいいのかなのゲームの実況はこれで終わりたいと思います。ちょっとね、拠点とかも作りたいよなと思ってます。はい、まあもう一回言いますが、基本プレイ無料でね、遊べるので、ぜひ気になる方はプレイステーションストアから、あ、PS4 で僕はやってるのでプレイステーションストアからダウンロードして遊んでみてください。それではご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。動画を見てくれてありがとうございました。右側のアイコンからチャンネル登録等ができます。チャンネル登録してくれると嬉しいです。左側はこの動画関連の再生リストとなっています。他の動画を見てくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね、バイバイ。